テニスラボ青春時です。今日は2023年全日本ベテランテニス選手権男子シングルス55歳以上の準決勝、西村さんとの対戦をお送りします。西村さんのここまでの勝ち上がりです。準々決勝はインドアで結構激しい打ち合いをされてました。戦のここまでの勝ち上がりです。準々決勝は矢作プロとの対戦ですでに YouTube にアップさせていただいてます。気温25度晴れ、風速3メーターぐらい。翌日の雨でまだコートは濡れています。ベストオブ3セットマッチ6オールタイブレイクです。準決勝よりソロチェアンパイアについていただきます。前日は試合がなくて休養は十分の状態です。コートに砂がないように見えますけども、かなり湿ってます。それでは試合の方を見ていきましょう。この2ポイントを見てもバウンドしてからかなりボールが滑っているのが分かります。完全に振り遅れてますね。西村さんのスライスを見ていただきます。ここで横回転のスライスです。空中でも右に曲がってきますけども、バウンドしてからかなり曲がってきます。体を右に逃がしてスペースを作って返球しています。そしてこれは普通の縦のスライスです。曲がらないことを確認してからラケットスイングをしている感じになっています。この試合はスピン対スライスという感じですね。ここは幸先よくサービスブレイクから入りました。サービスの滑り具合を確認するためにまずはボディ狙いです。かなり横に曲がるのも確認できました。ここはリプレイです。横に振り抜いて横回転のスライスです。カウンターを予想してセンターマークより左にポジションを取っています。予想と逆に来たので、ここは時間稼ぎのスピンボールです。うまくコーナーで落ちてエースになりました。スライスが滑ってくるのでなかなか踏み込んで打てません。なんとかここはサービスキープをして2ラブとなっています。完全に振り遅れてますね。
今のフォアボレーはネックに当たってしまったミスボレーです。これはうまく打てました。ラケットがボールの下に入ってインサイドアウトのスイングになっています。嬉しそうですよね。15ラリーです。だいぶほぐれてきてラケットが振り切れるようになってきました。ナイスショットです。リプレイです。バランスの取れた綺麗なユニットターンです。クロスにスピンボールが来そうですね。ここから逆クロスに来たのでうまく反応できませんでした。構えでクロスだと予想しています。このドロップショットの処理は下手すぎですね。ここはリプレイです。スライスで出てきましたが、ちょっとセンターに行き過ぎました。このボレーは先っぽで全然球に勢いがありませんでしたね。西村さんのカウンターでした。ナイスショットです。ここは確実にスマッシュでコートの外へ打ち出してます。リプレイです。フォアに回り込んでしっかり打った後にスライスで短いところにドロップショットです。これはうまく打てました。ここはフォアでもバックでも西村さんの足元を狙っています。
こも同じですね。ここもグリーンのマーカーのところを狙っています。ここまではいい組み立てで 5-2 のチャンスが来ています。これがちょっと無理しましたかね。サイドアウトでした。1540のチャンスを作ったんですがブレイクできず4-3となっています。コートも乾いてきて普通にストロークができるようになっています。ここでセットポイントが取れて 6-3 とファーストセットをアップしています。センターの高さを再度チェックしていただいてます。ファーストセットサマリーです。ポイントは33対22。ファーストサービスの確率が2人とも 60% 台とあまり良くないです。アンフォースドエラーが20対24と少し多いですね。それではセカンドセットを見ていきましょう。センターへのサービスエースでした。リプレイで見てみましょう。ここからニューボールになっていますのでボールの弾きもいいようです。ここはワイドへのスライスです。セカンドセットの入りはキープをしてワンラブとなっています。
ロングラリーでした。ここは最後のバックハンドリプレイです。しっかり膝を落としてラケットを振り抜いているのが分かります。このドロップショットはうまく打てました。ドロップというよりはショートのストロークかもしれません。ここはワイドのスライスを狙っています。ワイドは特に体を開かないことが重要です。勝手にプロネーションになりますので、無理に肘を使わないようにしてください。この逆クロスはうまく打てました。膝をしっかり落として重心を低くして打った逆クロスでした。これは助かりました。西村さんも言ってましたが、やっぱり打たれた方が厳しかったです。キープしたいサービスゲームでミスが2本出てラブ30です。ここは我慢が必要です。まずはサービスをしっかり入れて1ポイント取りました。このゲームの最長ラリー28ラリーでした。このロングラリーを抑えたのは大きかったです。ラブ30から40-30までなんとか挽回しました。このフォアのエースでゲームをキープして4-1となっています。スライスで粘られてはいますが、しっかりスイングはできています。これはいいとこ行きましたが、ちょっとサイドアウトだったようです。ナイスドロップショットです。リプレイです。少しシュート回転をかけて前に落としています。
うまくジュースまで持ってきましたので、ここはブレイクしに行きます。30ラブとなりましたので、ここは一気に行きたいところです。マッチポイントが来ました。ワイドにスライス、黄色の矢印ぐらいに返球してくるのを予想しています。しっかりフォアを打ち込んで、ゲームセットとなっています。最終のゲームカウントは 6-3、6-1 となっています。全体のサマリーです。総ポイントは59対35。ファーストサービスが入った時のポイント確率は高いですが、ファーストサービスの確率はやっぱり 65% とあまり高くありません。アンフォーストエラーが32対40と、やはりアンフォーストエラーを減らしていくことは重要です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価ボタンをよろしくお願いいたします。次の動画でお会いしましょう。